じゃあ、攻略に入っていきましょうかね。はい、非村正ステージです。攻略。スタート地点からの攻略になるんで、ちょっと細かく言っときますかね。キラーもちろん2番目に配置するのはもう基本ということで、そのまま行くとして、左の2体で1番2番で村正を攻撃。3番4番のキャラでワープを倒しちゃいます。それをしないとワープで引っかかってなかなか村正に当たらなくて、アビリティロックでやられちゃうんで、これは絶対でやります。このステージだけシールドに赤丸してあるけど、シールドはとにかく壊さないように。壊さないようにうまいこと動くように。これはみんながそれぞれちゃんとやるように。左上の2体残して、配置調整に入るよ。ポリッ。はい、配置。黄色の枠の中に村雨を置くようにします。はい、この緑の車線内にサジを配置します。サジは貫通だから配置できる場所が多くて助かりますね。はい、水村正ステージです。基本的にシールドを壊さないのはもう前提なので、順番を説明していきます。はい、まずは集中攻撃で村正を倒します。貫通制限を一緒に巻き込んで倒しちゃう感じで。で、次に鬼を倒す。鬼の右下のカウント、白爆発で、まあでも即死するほどじゃないんで、爆発されても死にはしないですが、痛いので、される前に倒す。で、レーザー雑魚右下のを残して、次の配置調整に移ります。配置調整です。細かく言えば、もうちょっと配置できる場所あるんですが、ここにまとまっていれば間違いなく調子よくいけるので、全員をこの黄緑の車線内に入れます。非村正ステージです。ここはダメージウォールが2体で張ってくるんで、1体巻き込みながら村正を集中攻撃して先に倒す。シールド壊さないのは前提ですがね。順番書きます。1番、村正を倒す。まあもうとにかく真っ先にシールド壊さないように倒しちゃいます。ダメージウォール貼られると動きにくいので、右上の猫のダメージウォールを倒します。で、左上のヘビと右下の雑魚を残しつつ、全員の配置調整に入ります。配置調整。この黄緑内に全員配置できるようにして、次のステージに行きます。はい、光村正ステージです。シールド壊さないのを前提として。ここに来ると、配置しっかりしていれば使う必要ないんですけど、SS 溜まってるんで、村雨の SS を弱点に当たらなくても、シールドに当たらないように打ってしまってもいいです。ものすごい削れるんで、簡単に突破できます。順番書いていきまポジー。ポッポポジー。はい、1番目に村正を SS を使ってでも速攻倒します。で、地雷を巻かれる前に左上の地雷雑魚を倒しちゃう。カンカンしちゃう。で、右の方にキュッとレザーの雑魚を残して配置調整に入ります。ポジます。配置です。左の縦長に村雨を3体とも入れられるとすごく調子よくて、真ん中の分断してるような引いてあるところにサジを入れて置くように配置して次のステージに行きます。はい、
ボス前の最後のステージ、闇村正ステージです。しつこいようですが、シールドは相変わらず壊さないようにしていきましょうね。で、村正を集中攻撃で倒しちゃったら、かぼちゃの攻撃が痛いので、かぼちゃを倒しつつゾンビを倒しきらないように配置調整をします。配置図です。これは村雨の配置図になります。左下の L 字に1体、村雨を1体、右の四角に村雨を2体配置するようにして、サジを配置します。サジの配置図です。サジはこれだけ広い範囲に置いておけるので、配置合わせにそんなに苦労はしないです。この左半分に入っていれば OK なんで、それでボス戦いきます。はい、ボス戦です。配置ができてることを前提にっていう話になっちゃうんですけど、順番というより、もう組み合わせで一気にやっていきます。村正は5ターン何もしてこないので、その間にさっさと倒します。左に配置できてる2体で村正を、右に配置した村雨で村雨をサクッと倒してしまいます。その後右上の雑魚を倒し、右下を残して配置調整。村雨の配置図です。上の四角に1体、下の四角に2体。この配置できていると、次のステージめっちゃ楽なので、確実にやりたいところですね。サジの配置図です。サジは上半分に入っていればいいんで、この黄緑の斜線内に入れておきます。ボス2でポーズ。ここも村正組、村雨組、二手に分かれてさっさと2つとも倒してしまいます。サジは SS を使います、ここで。村雨を3発残しておきます。サクッと倒したら、雑魚を残しながら、配置調整に入ります。ここの配置に限っては、この赤丸内に絶対にキャラがいないようにして次のステージに行くように。この赤丸内にキャラがいないようにして次のステージに行くように。大事なことだから、2回言ったポーズ。OK？ OK、トニー。さあ、最後のポーズ。もうここは村雨の SS でなんとかしのぐしかないので、絶対にシールドを壊さないように。配置ができていれば、弱点を無視して、でも SS をぶちかます。弱点に2発当たればもう、ほぼ 100% 勝ったようなもんなんだけど、なかなかこれで弱点が来ない。それでも、シールドに当たらないように、もし当たりそうだったら村雨はゲージを外して、重力に引っかかるように SS を打つ。ここはもう、ピヨリンに当たるように SS を打てば、まずシールドに飛んでいかないので、そこら辺は、ピヨリン任せに。シールド打って、勝っちゃえ勝っちゃえ勝っちゃえポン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 いるうわたぬきのバカと言ってるだろほら捕まえたうわどうせやめろそんなまさかうわ強いいやまさか私ボチやうわ強いそんなわけでこんな感じですがもうそうだ、あいつ強かったね。このまま動画入ります。動画見てくれるかな？どうしたの？はい、動画入ります。おい、待て、誰だこいつは。こんなやつに喋らせるんじゃない。気持ち悪い。なんだこの顔は。私を出せ。うん、そう、それが正解だ。よし、入っていこう。非村正ステージですね。
1番2番で村正を攻撃。シールに絶対当たらないようにね。はい、そしたら次は3番と4番でワープの雑魚を倒しちゃいます。ワープあると邪魔なんでね。3番4番で。3番で倒しちゃうのかーい。あんまりこの倒し方できることないんで。じゃあ私は、横勘で、とりあえずシールドに当たらないように逃げます。そしたら、今度はもうシールド壊さないように村正を集中攻撃でぶっ倒し、ポジーズショットでぶっ倒し。村正倒したんで、配置調整入ります。全員下配置ですね。サシは下じゃなくても中央にいてくれても問題ないっていうのもあるんですが、とりあえず全員を下配置する感じで、左上を残して下配置。ホーミングで最終的に倒せればいいんで、みんな下にとにかく来れるように。で、私ちょっと上上がってますけどね。下手くそか。いい感じで下配置。下というかもう密集しちゃいましたけどね。この形なら村正フルボッコできるんで、助かりますね。小手から村正を集中攻撃。ポジーズショットで集中攻撃。絶対シールド壊さないようにみんな気をつけながら。浅めの角度でイレギュラーバウンドしないように意識しながら倒しちゃう。ここからは鬼の右下のカウント爆発されないように全員を右に配置しながら雑魚を倒していく。全員右配置だよ。右ハウェッジハウェッジハウェッジポジハウェッジ。この上なくいい感じの右配置ですね。みんなもうちょっと上寄りでもいいんですけれど、これだけ右に寄ってれば村正倒しやすいんで。で、このステージは上の猫2匹がダメージウォールを張ってくるので、村正と一緒に巻き込みながら1体倒せちゃうと具合いいですが、この感じは弱点行きたくなっちゃいますよね。弱点ってさっさと村正倒す。こっちが正解だと思いますね。で、この張り方されちゃうと、左斜め上で動けるっちゃ動けるんだけど、ポジ的に死ぬの嫌だし、突っ込むと恥ずかしいので、ステイ。ポジーズステイ。ステイス
じゃあ、はい、村正倒したんで、今度は左配置になるので、左中央配置できるとベストなんですけど、全員をこの位置から左へどんどんずらして配置していきます。ダメージオールは先に倒さないとちょっと動きづらくなるのもあるんですが、まあ、ターンかけてもいいんで、ゆっくりみんなでちゃんと配置する。配置とにかく重要なんでね、配置しないで適当にいっちゃうとちょっと地獄を見るっていうのがあるので、配置調整は必ずする。一人でも怠ると事故りますぜ、旦那。へい、旦那。ポジ、旦那。まあ、ほどほどの配置ですね。左に寄ってればいいんで。これでシールドを倒さないように村正を倒す。ここはもう SS 溜まってるんで一発ぶち込みます。SS 使う時の注意点が、上半身に爆発を当てないこと。上半身に当てるとシールドに爆発当たっちゃうんで、ちゃんと下半身を狙うこと。そうするとこの2、3ターンで村正倒せちゃうんで、すごく楽になります。地雷巻かれた後に村正いるとちょっと動きにくいので、地雷を倒して、ここからは配置調整。また左寄りなんで、闇と光村正は同じような位置にいるので、同じような配置でこのステージを抜けるように配置します。すいませんね。この辺から動画ちょっとカクつきます。ちょっと録画した時に充電してたもんで、右上の電池マーク、充電マークついてるでしょ。充電しながら撮ったから、どうもちょっと重くなっちゃったらしくて、カクカクしちゃうんですが、でも、攻略動画として見る分には支障ないと思うんで、皆さんの見てる端末の読み込みが悪いとかそういうんじゃなくて、そもそも動画がカクついていると。そういうわけなの。はい、それなりの配置できましたね。そしたらこれも村正を倒す。ここも配置がちょっと悪ければ SS を使って構わないんですが、村雨の SS を使う場合、上半身。闇の場合は上半身を狙う。そうしないとシールドに爆発当たってシールド壊して村雨出ちゃうんで、上半身を必ず狙うこと。これ大事ですね。はい、村正をサクッと倒したら、今度はちょっと下と上にいるかぼちゃの小入りが痛いんで、かぼちゃを倒しつつ、それぞれの役割分担の配置に移動する。チャージの場合、左半分に入っていればいいですね。村雨は右の真ん中に2体、左下に1体。この配置を作った上で、次のステージ、ボス戦に入りたいですね。もしリシュリー使ってる場合、左下に配置したいですね。左下に村雨とリシュリー。右の中央に村雨2体。その状態を作り上げたら、次のステージへ移動する。やってみよう。
感じの配置になったので、ボス戦へゴーしましょうね。村雨上行っちゃったけど。これは全然いいでしょ。ポジってね。吸ってな。ゴゴゴゴゴゴゴ。ポジちょっと動画格付きすぎですよね。これ、配置最高ですね。村雨ワンパー。こんな感じでいけると、すごい安定するんで、やっぱりどれだけ配置調整が大事かっていうね。今、抜けちゃった抜けちゃったじゃないですか。あれれれどうしたのかなあれれれ怒られちゃうんで、これ以上言うのやめますが。で、左側の2体で、村正を集中攻撃。村正は、左上のカウント最初5なんですが、5ターン何もしてこないんで、5ターン以内に倒しちゃえばいい。こんな雑魚。無駄に、いかつい顔してるけど、大したことはないですよ。もうすぐ逃げて、追いかけろ。はい、そしたら、右上のレーザーが痛いんで、右上を倒しちゃう。それで、これで次のステージ4の配置調整に入ります。右下の雑魚はホーミングで倒すから最終的に倒すって感じで。上に、村雨1体、サジ1体。下の中央に村雨2体配置できると、攻略がすごく楽。というわけで、さっきちょっとそのまま行こうとして、カンカン入りそびれた感があったけど、これ以上言うと多分怒られちゃうんで、私は何も言いません。黙秘権。ポジ秘権。ポジ秘権。かっこいいな。ね、買った。ポジ秘権。配置調整集中しましょう。ちょっとこの配置ダメですね。下に村雨がいない。これ私の出番ですね。下に1体だけずらす。なんてそんなことできるのか。素晴らしいポジーショットです。これぞポジーショット。この配置完璧ですね。いいですね。ここからも役割分担。いや、しかも弱点が最高の位置にある。これはサージの SS 使わずにいけちゃうパティーンのやつですね。パティーン。ここは今の感じで削れなかったらサジは SS 使って構わないので、今回はこれ使ってないですが、あんなうまく削れることもなかなかないので、サジは SS を使って構いません。村正倒して、下の2体で村雨を倒す。倒す。うまい。ナイス1カーン。さすがですね。こうなったら最終的な配置に入ります。次がラストステージなんで。次の配置がちょっとめんどくさい感じもあるんですが、プヨリンとシールドにはまらないような配置。全員が中央にいればベストなんですけど、このカンカンで入った位置ですね。両サイドカンカンで入った位置は最高の位置にもなるので、カンカンで入ったところの人はあまり動かさないように。左の上、左の中、左下、上の中、下の中、右の上、右の中、右の下。全部ダメなんで、これですね。この位置は最高ですね。清掃を打つときは、プヨリンに、村正に当たった後にプヨリンに当たるようにすると、シールドに動いてからないので、使うのいいですね。どうしてもプヨリンに当たってもいっちゃいそうな場合は、村雨、ゲージ外して重力に引っかかる。これも一つのテクなんで。弱点なくても、村雨は SS 打っちゃいます。5ターン以内に倒しちゃいたいんで。
点に当たれば、もうほぼ勝ち確だと思っちゃっても大丈夫だと思います。今回は SS48 残ってるんでかなり楽ですね。いやー、いい試合でしたね。これで、あえてシールドに打ち込んでくれたらちょっと面白かったんですが、真面目だから真面目に倒しに行っちゃったんですね。よっ、真面目っ子。よっ、真面目っ子。はい、勝ったー。よし、勝ったー。これだけの配置調整しながらスペクリできるから、そんなに苦労せず勝てるし、みんなもこれ見て、ガンガン村正極めポーズー。極めポーズー。極めポーズー。流行らないかな。流行らないよね。極めポーズー。お、いいドロしましたね。1、2、3、4。4だった。全然ダメじゃん。じゃあ、また今度、違うの出たら作るんで、また会いましょうね。バイバーイ。